Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies. Paper 8, Survey of Japanese Literature, Post-War to Heisei. Literature of the writers of third group of Second World War, with special reference to Ibuse Masuji and Shimao Toshio. UGC EPG Pathshalaへようこそ。デリ大学東アジア研究科のウニタ・サチダナンドと申します。ペーパー8、日本文学の流れ。戦後から平成まで。第三次戦後派作家の文学。井伏鱒二と島尾敏夫を中心に。学習目的。本モジュールでは第三次戦後派作家の文学の世界について学習します。まずこのモジュールに出ている語彙を見ましょう。キーワード、巡回文庫、冒険小説、井伏鱒二、黒い雨、金眼にかかる、在学中高外社生、美質を生かす、世紀、幽閉、同人雑誌、文芸都市、中編小説、谷間、徐々に注目される、分断に認められる、太平洋戦争、新聞小説、花の町、島尾敏夫、14世紀、新日本文学。はじめに、戦後文学の運動が1950年から個性や才能に従って作家それぞれの活動が続けられるようになりました。第二次戦後派と呼ばれるこの作家たちの何人かは戦前からすでに活躍したことがあり、第一次戦後派より少し遅れて登場しましたので、時期的に区分されています。第二次戦後派は第一次戦後派の傾向を保ちながら、個性的な特徴と才能を発揮した独自な世界を描写したと言えよう。この頃の代表作は岡昌平の不良記、三島由紀夫の革命の告白、安部公房の壁、堀田芳夫の広場の孤独、井伏鱒二の黒い雨などであります。このモジュールでは井伏鱒二と島尾敏夫について学習します。井伏鱒二、戦前すでに作家として活躍していた井伏鱒二は、戦後作家として一を確立したのは1965年に刊行した黒い雨の後なのであると思われます。本作品の刊行は日本をはじめ多くの外国でも翻訳刊行され、第二次戦後派の代表作家として認められました。小説家の井伏鱒二は
1898年に明治31年広島県の村に生まれました。幼い頃、弟と父を失った井伏は小説に興味を持ち、村に訪れる巡回文庫を借りて冒険小説などを読み漁っていました。1912年、福山中学に入学した井伏は寮生活を始め、ひどい近眼にかかったと言われています。けれども中学生に眼鏡をかけるのが許されていない中学校であって、禁止の道が進みました。さらに学校では小説なども読むのが禁止されていて、心を慰める道がなく、彼に極端な人生の苦労を教えました。増地は映画に興味を持ち、在学中校外写生に出かけたりして美術を生かしました。1917年、20歳で中学校を卒業した増地は、映画を生かすのに京都の日本画家橋本寛籍に入ろうとしましたが、入門が断られて文学の道を選び、早稲田大学洋科に入りました。在学中、増地はトルストイの作品を愛読しながら、自分でもいくつかの終作を書き始めました。ところが教授と衝突のせいで1922年に早稲田大学を退学して、小さな出版社で翻訳の仕事をやり始めました。同時に同人雑誌「世紀」に参加し、学生時代の終作の幽閉を刊行しました。以降、増地は同人雑誌の文芸都市に中編小説の谷間を1929年から1930年にかけて連載し、徐々に注目されるようになり、ようやく文壇にも認められました。けれども日本は太平洋戦争に投入し、増地は陸軍隊として1941年にシンガポールに行かされました。翌年まで赴いた増地は、戦争からも新聞小説の花の町を同年、東京日日新聞に発表しました。上達した増地は文学を熱心に取り組み、文藝春秋に太宰治のことを1948年に発表しました。あと翌年、本日休診を別冊文藝春秋に連載し、1950年に第1回読売文学賞を受賞しました。一方、増地は戦地を題材にして2つの作品を発表しています。一つは彼が戦場の経験をする前、1938年に発表された長編小説のさざ波軍記であり、もう一つは1951年に発表された中編小説の妖拝隊長であります。けれども増地の名作として取り上げられるのは1966年新潮に連載発表された長編小説の黒い雨である。広島の被害を語る本作品は最初に
名の結婚という表題で発表されましたが、後ほど黒い雨に改題されました。原爆直後、黒い雨で降られた主人公のメイが結婚できないという体裁で、マスジは原子爆弾の被害を受けた広島の惨状を描いたものであります。平穏な生活を営んでいた人々に悲惨された原爆を批判する優れた作品となっています。黒い雨は第9回ノマ文芸賞を受賞し、1966年にマスジも文化勲章を受賞しています。井伏マスジは95歳の長生きをして1993年に死没しました。第1回戦後文学賞を受賞した島尾敏夫は第二次戦後派として活躍した小説家であります。1917年、横浜市に生まれた島尾は幼い頃、父親と一緒に移動していました。6歳の時、横浜の家が震災で全壊したことを目撃し、8歳の時、父と共に兵庫県の西灘村に移転しましたが、1929年に神戸に移し変わりました。移し変わった生活をしていたので、島尾の小学生時代の教育はいくつかの小学校で行ったことであります。さらに小学生の頃は定期的に病気にかかったこともあります。けれども島尾はこのような問題に負けず、小学生3年の頃から小冊子を合わせて55冊刊行し続けていました。敏夫は19歳の時、長崎工商に入学しますが、同時に同人雑誌の14世紀を友人たちと一緒に刊行したりしていました。高校を卒業して島尾は1940年に九州帝大に入学しましたが、翌年から日本は太平洋戦争に入り、日本軍は不利の状況を直面していたので、海軍予備学生として志願していた敏夫も1943年に入隊してしまいました。1945年8月に日本は敗戦を迎えると、敏夫は同年9月末に神戸の家に帰ることができました。戦争を体験した彼は戦争と戦後の状況を描いた短編小説の夢の中の日常を1948年に刊行しました。戦争を悪夢と名付けた彼にとって戦争の記憶が流れ込んでいる時代であると本作品で読んでいます。夢の中の日常を刊行以降、島尾は次々と作品を発表しました。1949年に孔子の目を、1950年に偽学生を刊行しました。けれども1949年に発表したデコトキは第1回戦後文学賞を受けました。短編小説のコトキは
島尾の戦争体験をもとに書かれましたが、2つ目の作品だと言っても過言ではないと思います。戦争で敵に打撃する方法を語ることや、国のために死んでみせたい心理を描いた作品であります。さらに本作品は2巻の出発はついに訪れずとその夏の今はに収録されています。島尾の作品は独自性に着目し、彼は第二次戦後派として評判を得ました。そして当時の代表作家の間にも知られ、新日本文学界に入会しました。島尾は1963年からアメリカ、ソ連、インドなどに旅行しました。結論、このように第二次戦後派は第一戦後派の傾向を保ちながら、自分それぞれの個性や特徴、つまり安部公房は文学に超現実的な思想を導入したし、増地は名の結婚という身近な課題を通して戦後の大きな被害を描写しました。一方、三島由紀夫は仮面の告白や金閣寺などを通して美的世界を描きました。島尾敏夫は戦争の記憶が流れ込んでいる時代であると本作品で読んでいます。戦争で敵に打撃する方法を語ることや、国のために死んでみせたい心理を描いた作品であります。以上です。